自分の表現しているものを押し付けたくないというか、鑑賞者を圧迫するような絵が描きたくないと思ってるので、自然を見るのと同じぐらいのテンションで見れる絵を描けたらなと思って。描きたいのは誰の心にもある風景の記憶。ブレイク前夜、世界に認められるその日のために、次世代の芸術家たち、本郷美術骨董館の提供でお送りします。画家那須沢子、1996年東京都生まれ。特定のものを描くことに興味がないという彼女が描き出す、どこかおぼろげな雰囲気のアート。空間に額が拡張したりとか、いくつも枠があって、そうやってずらしたり鑑賞の邪魔になるようなことをして、見る人の想像力に委ねるというか、絵画のありかをテーマに、鑑賞者がどこまでが絵なんだろうみたいな、どんな新しい解釈ができるかみたいな、見る人の想像力が開かれるきっかけになるような絵を描いてます。鑑賞者によって見え方が変わる曖昧な世界を、こうして描かれた作品は人々の心に普遍的なものを訴えかける。遠くから眺めるとおぼろげに人物の絵が見えてきて、ぼーっと見られるっていうか、絵を見た人が何か昔に見たことがあるかもっていうことの方が大切だと思ってるので、特定のものじゃなくて記憶に基づいたなんか普遍的なものも曖昧にすることで、記憶によってぼやけたりする時間と、まあ過去との距離感みたいなのに自分は興味があって、懐かしいと思えるアートを、あの日見た風景に思いを馳せる中で、彼女が見つめる思い出のその先、自分がいつか見た景色、いつか見た絵とか、そういう記憶をもとに描くんですけど、自分なりにこう新しくなんか解釈できないかなみたいなのあります。そんな昔に戻りたいんじゃなくて、鑑賞者のために何が作れるのか、いわゆるノスタルジックな色彩とかであえて描いて思いを受け継いでいく。記憶を未来につないでいきたい、誰の心の中にもある風景を描く那須沢子が思うアートの理想とは。最近コロナ禍で美術館が閉まった時も全然生の絵が見れないので、その時に自分が見ることを大切にしてたんだなっていうのに気づいたんですよね。大量消費の中で生まれてく看板みたいな絵をバンバンバンって作っていくんじゃなくて、実際人が前に来てじっくり見ることのできる絵が描ければと。美を次の世代へ。27人のあらゆる分野の鑑定士があなたのお手伝いをいたします。東大赤門前、本郷美術骨董館。次週は彫刻家浅野謙一のブレイク前夜。本郷美術骨董館の提供でお送りしました。